放された最弱勇者、ガチャ進化で無双の頂へ。第36話、神々の裁きを待つ祭壇。佳境を終えた二人は、ぬかるむ地面に足を取られながらも、雷鳴丘を目指して歩いていた。背後では崩れ落ちた吊り橋の残骸が煙を上げ、時折落ちる雷がそれを赤く照らす。少しでも遅れていたら命はなかった。その実感は足取りを重くしていた。すごい匂いにゃ。イーナが鼻をふくつかせる。焦げた木の匂いに混じって鉄を焼いたような刺激臭が漂っていた。視線を落とすとあちこちに黒い焦げ跡が残り、石の破片がまだ熱を帯びたまま散らばっている。その中にひときわ異質な光を放つ鉱石が転がっていた。これは拾い上げると表面には無数の亀裂が走り、そこから淡い青白い光が漏れていた。指先にかすかなしびれが伝わり、皮膚の奥に雷が走るような感覚が残る。それってまさか雷が落ちてできた鉱石。ああ、雷鳴鉱石だ。魔力を帯びている。手のひらに乗せたそれは、まるで心臓の鼓動のようにかすかに震えていた。ただの自然の産物ではない。雷そのものが大地に刻み込まれた証。そう直感できた。でも、触ってて大丈夫にゃ。なんか、危なそうなふからしてるけど、危険だろうな。ただ武具の素材になる。二人は慎重に鉱石を布で包み、身に収めた。歩みを再開すると、やがて丘の全貌が見えてくる。雷なる丘。その名の通り、山のように盛り上がった丘の頂では、常に分厚い雷雲が渦を巻き、市電が絶えず走っていた。あときは大きな稲妻が地上を貫くたび、丘全体が淡く光を放つ。イーナは立ち止まり、息を飲む。近づくだけで毛が逆立つにゃ。気を抜けば一瞬で焼かれるだろうな。雷の音はもはや遠雷ではなく、すぐ素上で空を裂くとどろきとなっていた。空気は鉛のように重く、皮膚を刺すような静電気がまとわりつく。だが焼かれた鉱石を見た今、この丘に新たな答えがあることは疑いようもなかった。雷鳴がさらに激しさを増す中、二人はついに雷鳴を変えと足を踏み入れた。そこはまさに神々の裁きを受ける祭壇のように、圧倒的な力で雷放射を試そうとしていた。本当にやるにゃー。イーナが不安げに顔を上げる。やるさ。ユーマは迷いなくうなずいた。稲妻が絶え間なく走る空、濡れた地面を叩く雨。状況は極限そのものだった。進化の条件は素材だけじゃない。状況そのものも鍵を握ってる。雷雨の中なら電撃をまつわった武器が生まれるかもしれない。確かめたいんだ。でも下手したら雷に打たれて灰になっちゃうよ。イーナの声には呆れと心配が半分ずつ混ざっていた。まあその時はその時だ。もう全然笑えないよ。イーナの講義を軽くいなしながらも、ユーマの目は真剣そのものだった。これまでの戦いで武器が進化した瞬間を彼は覚えている。命の木と強い願い。その二つが重なった時、武器は常識を超える力を手に入れた。もしそれを意図的に再現できるのなら、自分はもっと強くなれる。ユーマは丘の頂上に立った。風が荒れ、雨が肌を叩く。稲妻が真横に炸裂。耳をつんざく轟音が響く。濡れた髪が頬に張り付き、視界は白に染まった。ユーマだ。大丈夫にゃー。大丈夫じゃなかったらここで終わりさ。ユーマは肩をすくめ、にやりと笑う。そして空に向かって剣を掲げ、両手で握りしめた。いいな、離れてろ。運気をつけて雷鳴鉱石で鍛えた鉄剣。その刃が伝説の始まりを刻むかもしれない。こういバリバリとか。雷鳴とともに強烈な光が降り注ぎ、剣を直撃した。衝撃で体が跳ね上がる。手のひらが焼け、全
心に稲妻が走った。それでもユーマは剣を離さない。膝をつき歯を食いしばり、ただ一点に意識を集中させる。心臓の鼓動が耳に響き、脳がしびれる。ユーマ、リーナの叫びはかすれ、雷鳴にかき消される。しかしユーマは息を止め、その意志を途切れさせなかった。これが進化の瞬間だ。偶然じゃない。俺の意志で掴むんだ。光と衝撃がピークに達した瞬間、剣は震え、青白く輝いた。稲妻の残滓が歯に絡みつき、まるで生きているかのようにほとばしる。雨粒が剣に触れるたび、小さな閃光が吹けた。その時、ユーマの視界に淡い光の文字が浮かぶ。雷光の剣、特製雷光斬撃。振り下ろすことで雷光が走り、斬撃と同時に稲妻の衝撃で連鎖ダメージを与える。特製瞬電加速、短時間。使用者の移動攻撃速度を上昇させる。特製しるべ雷耐性。使用者に雷属性への耐性を付与。雷光の剣、ユーマの声は震えていた。恐怖でも痛みでもない。胸の奥から湧き上がる。確かな手応え。ユーマはゆっくりと立ち上がり、剣を振るった。青い電撃が空気を裂き、地面に稲光の模様が走る。今までとは比べ物にならない圧倒的な存在感だった。すごいこんな武器見たことないにゃ。リーナの瞳が輝く。本当に雷をまつわってる。ユーマは小さく息を吐いた。これが雷光の剣だ。手のひらに伝わる力はこれまでのどんな武器よりも強烈だった。素材、環境、そして願い、条件が揃えばこれほど強力な武器へと進化する。その事実に心の底から震えた。進化は偶然なんかじゃない。状況と俺の願いが噛み合った時、自らの意志で吹き起こせるんだ。リーナがうなずく。つまり雷に打たれながらもっと強くって望んだから剣が答えたってことにゃあ。そうだ。ただ問題もある。問題、もし剣が壊れてたら終わりだった。実際砕けていた可能性もある。進化には利息があるんだ。リーナは目を輝かせたまま興奮気味に言った。じゃあいくら強い武器でも必ず進化するわけじゃないってことにゃ。運とかタイミングとか。そう、つまりガチャみたいなもんだな。笑って答えた。ガチャー。リーナが呆れ顔になる。よくわかんないけど命がけの話を軽く言うのどうかと思うにゃ。二人は顔を見合わせ思わず笑った。だがユーマの胸には確かな実感があった。自分の力はただの便利能力なんかじゃない。世界を変える力になりうるんだと。夜、焚き火の前で剣を磨きながらユーマは口を開いた。ずっと条件ばかり気にしてた。素材がどうの媒介がどうのってそんなことばっかり。でも本当は違ったんだ。こつり豚キギが弾ける音がした。強い進化は俺が絶対に負けられないって思った瞬間に起きていた。条件じゃなくて俺の心が決まった時だったんだ。それはもっと自分を信じればいいってことをリーナが焚き火越しに身を乗り出す。怖かったんだ。うまくいかなかったらどうしようとか、素材が無駄になるとか、全部言い訳だからもう迷わない。本気でここで勝つって決めればどんな状況でも飛び込んでいける。そうすれば力は必ず答えてくれる。リーナはうなずき木腕を差し出した。温かなスープの香りが飴の匂いを溶かす。そっ
してくれるのが何よりもありがたい。当たり前にゃ。私はユーマの相棒なんだから。イーナが笑うと、雷光の剣が焚き火の炎を反射して淡く光った。二人の影が並び、夜の地面に伸びる。なあ、いいな、にゃー。町に戻ったら、装備を一新しようよ。試練を乗り越えたんだし、お前の探検も、鎧ももっと強くしてやりたい。私のもう、にゃ、にゃんか照れるにゃ。相棒だろ。一緒に強くならなきゃ。イーナは耳を赤くしながら視線をそらす。けれど、口元には小さな笑みが浮かんでいた。ユーマはその影を見つめながら、心の奥で誓う。この力で仲間を、そして世界を守るために、続く。次回。第37話、雷鳴鉱石の探検と荒